Matcha latte. Hot or ice? アイスともっとどっちがいい？アイス。アイス Okay, non-fat whole or oat milk? just normal milk. Normal. Okay. Anything else? please. And then can I also do just a regular latte, Hot. ice latte with the vanilla syrup. Okay. And can I do that with oat milk? Oat milk. Yes.美味しそう。はい。カイロスってここにあるレストラン。そうなの。美味しそう。これは何？これはアイスラテ with vanilla syrup。何？じゃじゃーん。美味しそう。あれ？これは？アーメンクロサント、ハムンスイスクロサント、チーズデニッシュ、シュガークローナッツ、で、dairy free overnight oats with chia seeds。チアシード。スプーン持ってくるね。今からコストコに行きます。コストコ。はい。これはメディテレーニアン。いやー、ちょっとごめん、わからん。これも美味しいよ。メキシカンのエンチラーダス。これは日本にあるよ。あ、これはね。これもあるよ。プルコギ。メロン。重い。メロン、マンゴー、ココナッツ。食べたいな、美味しそう。まだメロンあるからね、家にね。これがブラウニーブリドル。美味しいです。Twisted churro, cinnamon and sugar。1ドル49。お、アイスではストロベリー、チョコ、それとも普通のアイスクリームがある。普通のアイスクリームあるよ。これもね、美味しいんだよね。なんかフローズンコーヒー。それないよ、日本に多分。ないんだ。今はないと思う。このホットドッグも美味しいんだよね。あ、やば。私は、それで。で、ここで番号は511。これを呼ばれるまで待ってます。何が違うかわからない。最近コストコ来ないから。ああ、そっか。おー、美味しそう。おー、ピカピカ。ピカピカ。で、ナモンツイスト。はい、じゃあ食べよう。いきます。あ、待って。スプーン2個じゃん、これ。美味しい。うん。美味しい美味しい。美味しい。
チュロスをこディップね。うディップ行ってみよう。したら絶対美味しいと思う。ディップする前にちょっと一口。はい。そこのさ、日本のチュロスはさ、こうじゃなかったよ。あ、そうなの？もっとまっすぐのさ、ああ、わかるわかる。まっすぐのチュロスだったよ。前もアメリカそうだったよ。あ、そうなの？最近確かこうなんで？くるくるしてる。わかんない。はい、じゃあディップしてください。一口でけえな。マジでうまい。美味しい。おお。I don't know. I just asked for 2 scoops. Okay. I'll do the medium. 11.74. なんだっけ、名前。ブラウニー。これはブラウニードー。で、どっちがどっちだかわかんないけど。下がパンツ。上がチーズケーキ。チーズケーキ？ニューヨークチーズケーキ？どう？ちょっと離れたけど。ココナッツ。ここら辺クリームパイ。